ふたりパパ。シーナ。みなさんこんにちは。ふたりパパのみっつんです。今回から秋の旅行企画、スウェーデンの首都ストックホルムの秋旅と題し、皆さんに旅行気分を味わってもらうべく全4回のシリーズでお伝えします。第1回目の今回はストックホルムに向かう飛行機の旅が、飛行機が予定外の空港へ着陸、ハラハラドキドキの道中、滞在先のホテルのお部屋もご紹介します。最後までお楽しみに。それでは行きましょう。あ、足りなくなっちゃった。ふたりパパのストックホルムの秋旅、予想外の展開飛行機編です。すっかり秋色に染まった車窓、僕らは近所の友達エイリックに頼み、車で20分ほどの空港まで送ってもらいました。どう、準備できた？空港行くじゃん。プリプラッツ。実はこれ、前回のシナモンロール動画を撮影したたった2時間後、後で食べるおにぎりを握り、キッチンを片付け、みんなで荷造りを済ませ、エイリックの車に飛び乗りました。あそこ飛行機見えてきたし。そして北極圏の玄関口と呼ばれるルレオの空港に到着。我が町ルレオはスウェーデンの北に位置し、これから向かう首都ストックホルムまでは直線距離にして約730キロ、飛行時間は1時間20分。札幌東京間より若干短い感じでしょうか。昨年ストックホルムに行った際には寝台列車を使いましたが、今回はスケジュールの関係で飛行機。久しぶりの飛行機にワクワクです。搭乗のためのチェックインはスマホで済ませ、預け荷物もないため、このままセキュリティを通過してゲートに向かいます。小さい空港なので全てがあっという間に終わります。そうね、ちょっと早く来たからおにぎり食べる。お腹すいた。飛行機の中で食べようと思っていましたが、搭乗まで40分ほどあるということで、パブ風のバーでビールをオーダー。夕食タイムです。とりあえず乾杯しよう。乾杯。ということで今日は今からストックホルムに行きます。今日はもうおにぎりをまた握ってきたので鮭なんですけど、イエーイ。あなたはふりかけがかかったやつどうぞ。鮭好き？すげえ形がさ、めっちゃ崩れちゃったよ。今空港に着いて、飛行機と飛行機乗ってホテルに着くところまでをちょっとご案内しようかなと思います。楽しみですか？飛行機久しぶりだね。どう？久しぶりじゃない？うん。だから小パン行った時に飛行機行ったでしょ。でもヤパン行ったのもう2年前だからね。2年ぶりじゃない？ということで始まります。そうそうとおにぎりを食べ終えた息子くん、僕早く飲んでと二人パパにせがみます。ローネット もうすぐだよ。本当？うん。でも空港へはいつも早く来た方がいいんだよ。早く来て待ってる方がいい。なんで？じゃないと飛行機逃しちゃったら大変だよ。なんでか。表見さ、フリークプラウメン。レイクランドだったね。おい。これパーフェクトだね。レイクランドがあって、隣はアイリッシュパブ。そうだね。今日は閉まってる。ステング。残念だけど入れない。すごい、もう靴脱いで準備万端だったのね、あなた。残念だね。そんなことしてる間にいよいよ搭乗の時間。飛行機内ではマスクの着用が義務付けられています。え、マスクしたの君も？ふっふっ。さあ、じゃあゲートに行きましょう。わあ、すごい少ないね。やっぱりまだみんな来てないだけなのかな。もう乗れるって、行こうか。全然やっぱりいないね。ということで、いよいよ搭乗です。コロナの時代が始まって以来初めての飛行機、何か違いはあるのでしょうか。よー、でもせこうね。ハートン。ハローハロー。ハローハロー。カモン。いや、立ってみて。消毒用ワイプをもらいました。
168席分ある機内はガラガラ。正確な数ではありませんが、乗客は20名ほどかなといった印象。片側3列の機体ということで、3人並んで座ります。ねえねえ、もうテーブル出したの？でも知ってた？飛ぶときはテーブル片付けなきゃダメだよ。なんで？そういうルールなの、レギュレー。うわかった。うん、あとはこれ、これでゲッてゲッてできて、この形できる？もし何か危ないときがあったら、飛行機乗っててこういう形するんだよ、もっともっと。なんでできる？練習して。今君はもしかしたら赤く頭をこうやって。なんで？もし飛行機が落ちたらどうする？あんまり考えたくないけどね。ボーディングしてからこんなに早く出発するの初めてか。ああ、バスみたい。本当本当。外はさ、すごいライトがいっぱいだね。青いライトかとか。赤いと黄色い。そうだね。見て見て。動き始めた飛行機に興奮する息子くん。行きそうだよ。光が変わったね。今もちょっと暗くなった。ちょっとガソリンの匂いするね。ああ、ちょっと排気ガスの匂い。この羽の下にあるんだよ、エンジンが。大きくなったね。それフラップって言うんだよ。離陸と着陸の時も。そうだね。準備してるね。滑走路の端で待機していた飛行機もいよいよ離陸です。そして話題は息子くんが生後4週間で飛行機に乗った時の話に。息子くんの赤ちゃんの時はテイクオフいつも寝てもらおうかなっていう心配があった。そうだね、ミルク飲んでたよね、いつも。でもミルクを飲ませて、なんかね、よく寝たね。全然問題なかったね、赤ちゃんの時、全然泣かなかった。すごいお利口さんでした。そうだね。しかし5年も経つと知恵がつきます。逆に今海だから、海の中押したらどうする？あ、でもシートベルトサイン外れたね。でも
いつもベルトはしてた方がいいです。あ、ほら、なんかライトが綺麗だね、これ。ただ、トイレに行くなら今がチャンスと息子くんとミツパッパはおトイレへ。いつものトイレとちょっと違うね。大きい音。座席に戻ります。そしてそろそろ機内サービスの時間かなという頃ですが、耳がかゆいの。多分それは気圧のせいだね。今高いところから低いところに行ってるから耳の中の空気が変わってかゆくなるんだよ。離陸してまだ30分しか経っていないのにもう到着。そういえばさっき機械トラブルがどうとかってアナウンスがあったけど、耳が痛いでしょ。こうやってやるとちょっと楽になる。口も閉じて。ということで降下は続き、着陸してしまいました。実はルレオを出発する前に機内ではこんなアナウンスがありました。Jag utgår från att ni har fått information här om att vi kommer gå via Umeå ikväll. Det blev ett sent beslut. Så vi kommer flyga till Umeå. Det tar oss 30 minuter ungefär. Och sen lite snabbt. Umeå. Mesterasin. Stockholm まで1時間20分の予定のフライト。どうやらその途中のウメオという町の空港から同じくストックホルムに向けて出発予定だった機材が何らかのトラブルで出発できず、途中この機体がウメオに着陸。ウメオ発の乗客を拾ってその後ストックホルムに向かうとのこと。いや、バス停じゃないんだから。ちょっと時間かかるね。そしたらウメオで多分70人ぐらい乗るらしいです。そしてまたまた離陸。息子くんなんかまた怖がっちゃってパッパたちの腕をがっしり握っています。そして2度目の離陸の後、シートベルトサインが消えたら息子くんの足置きをセッティング。その感想は、パッパもそうやって足伸ばしたいよと。その間にやってきた機内サービス。SAS では国内線はコーヒーと紅茶は無料。ただお水のサービスはなく、ミツパパはミネラルウォーターを購入。すっかり旅行気分の2人パパ家、ちょっとしたスナックで短い空の旅をエンジョイします。そして次に取り出したのが、ねえねえ、カネルブーラ食べる？食べたい。この日の午後、空港に向かう直前に慌てて作ったシナモンロール。ちょっと潰れちゃいましたが、みんなで美味しくいただきました。そしてまた機内が暗くなり着陸態勢。今までだったらシートベルトサインが消えたら乗客全員が立ち上がる感じでしたが、コロナ対策で前方の客席から5列ずつ案内されるアナウンスを待って降りていきます。そして飛行機を降り、預け荷物もないので出口を目指しましょう。ミツカオカトーギ、あれ何、子供が遊ぶとこっぽかったけどちょっと大きい子供がいっぱいいたね。そうね、バスケチェイヤー。 Welcome to Stockholm. Mobile communication was on here. ということでアーランドエアポートに着きました。いつもよりだいぶ遅くなりましたけど、今からアーランドエクスプレスというストックホルムの市街地まで行く電車に乗って、もうその駅着いたらホテルすぐ目の前なのでそれに乗っていきたいと思います。空港からストックホルムの中心までは特急電車で18分。この券売機でチケットを買ってホームに向かいます。あ、こっちがいた。こっちだった。あ、もう降りたら、あ、来た。
どこ乗ってもいいの。そしてこの後中心地へと向かい、ホテルの部屋もご案内するのですが、ミツパパ何かやらかしたみたい。二人パパということで、この洞窟のような空港駅を出発し、町の中心街のホテルへと向かいます。どう、準備万端？つか車掌さんが来てベルジェット見せてくださいって言うと思う。じゃあその時に見せればいいよ。そうね、それがあるの責任。うん、今度やらと。うん。そして電車が動き出したのですが、なんでそれもあなたが持ってんじゃないの。こちらがチケット。人数によって値段が変動します。ハロハロ。そしてあっという間の18分、ストックホルム中央駅に到着。でか、道わかる？予約しておいたホテルへは徒歩5分。久々の都会の夜の雰囲気を味わいながら向かいます。そして今回宿泊するのはこちらのホテル。3泊お世話になります。そしてチェックインを済ませると、おいど、パーツ入れてみて。お絵かきセットやキャンディーをもらっちゃいました。そして今回のお部屋はどこかな。中に入ってみましょう。ということでホテルに到着しました。お疲れ様です。お疲れ様です。これはあのスウェーデンの、うん、ここのファッショナブルジャズクラブの前。ああね、いいとこだよね。あのちなみに今ここに駅を降りてここに来るまでの間にミツパパは一つ気がついたことがあります。ジャケットを飛行機の中に忘れてきました。何？どうやって特に？飛行機にミツパパ薬か忘れてきちゃった。本当？うん。でもそしてどうしてやるの？でも気を取り直して、じゃあ部屋が汚くなる前に軽くお部屋を探索しよう。そんなに広くないんですけど。こちらはスーペリアのダブルルームで、お値段1泊朝食付きで約1700クローナ、約22,000円。都心のホテルなのでそこまで広くないのですが、歴史ある建物のおかげかとても天井が高くゆったりとした空間を感じられました。こちらがクローゼットと、その中に製譜や冷蔵庫がありました。あ、リカルさん良かったね。ワインが置いてある。ミニバー、一緒にここ見てみる？バドルーム。こちらがバスルーム。浴槽がついていなかったのが少し残念でしたが、タイル張りのおしゃれな感じ。いいんじゃない？まあでもいいね。おやつなの？はい。何？ホームリードね。ああ、ドライヤーがついてるね。ただ今回ちょっとミスったのは、この部屋歯ブラシやヒゲ剃りなどのアメニティグッズがついていなかったこと。当然のごとくあるものだと思いチェックしておらず、後で買いに行きました。でこっちに部屋があると思いきや、ここには部屋がなくて多分 お隣の部屋だね。変化するんだよ。ということでもう今日は寝るだけですね。眠いです。疲れたね。ということでじゃあヘイドって言おうか。ということで長い一日が終わりますが、ストックホルム旅行の様子はまだまだ続きます。今回の旅行の目的はストックホルムの友達との時間、残り3回に分けてお伝えしますよ。
旅行気分を味わってもらえたら幸いです。ヘイドって言いましょう。ヘイドー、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 ヘイドー